ックオフ富山。富山のサッカーを熱く盛り上げる番組、キックオフ富山。さあ森さん、県内各地では桜も咲き始めて、いよいよ春本番ですね。はい、サッカーをするのにいい季節になってきました。桜は満開が近づいていますが、カターレの開花は少し遅れているようです。気になりますね。今回はカターレの練習場、草島練習場にやってきました。みんなすごく気合が入っています。まずはノーカターレノーライフ。リーグ戦第7節はアウェーで琉球と対戦。カターレのスタメンは前節から伊藤、薄井が外れ、吉平とマテウスが入りました。さあキックオフです。序盤は両チームとも攻めきれない展開が続きます。試合が動いたのは前半22分。前線でボールをキープすると、吉平がこの位置からシュート。カターレのキャプテン翼が先制点を決めました。距離は遠かったんですが、西江がオーバーラップしてくれたことで吉平に時間ができて、シュートを選択したことがゴールにつながったと思います。得点した直後、今度は琉球に攻め込まれます。しかしここは神山がセーブ。前半47分にもゴール前、ここも神山が体を張って防ぎます。1点リードで試合を折り返しました。前半はいい形で終えれたので、後半の戦い方が今後の課題になってくると思います。後半は思いもかけない展開となります。後半3分、ペナルティーエリアで大山がファール、 PK を与えてしまいます。キーパー平尾は止められるか。スーパーセーブかと思われましたが、同点に追いつかれます。さらに後半7分、今度は正規がこの試合2枚目のイエローカードをもらい、まさかの退場。フリーキックのピンチ、ここは平尾がセーブ。なんとかしのぎたいカターレでしたが、後半18分、ゴール前に攻め込まれると、このシュートは平尾の頭を越え、逆転を許してしまいます。さらに25分、ゴール前平尾が止めに行く。これがファールの判定で、またしても PK に。この PK は決められてしまいます。得点を取りに行くしかないカターレ。後半36分、途中出場の伊藤から薄井へ、このシュートはキーパーに弾かれます。後半48分には吉平から伊藤へ、このシュートも惜しい。カターレは奮闘するも、ここで試合終了。今シーズン2敗目を喫しました。森泰二郎のカターレ熱視線。森さん、悔しい敗戦でした。はい、前半は、チームの狙い通り戦えてたと思うんですけど、後半に入って退場者が出たことによって、少しプランが崩れたように見えました。ここからカターレどう巻き返しましょう。そうですね、やっぱりもう少し自分たちでボールを保持して攻撃を構築するっていうことを増やした方がチャンスが多くできると思います。でも選手たち切り替えてすごくいい表情で練習してますよね。そうですね、いい雰囲気なので、次戦期待できると思います。まだまだシーズン序盤ですもんね。はい、頑張ってほしいと思います。キングオフ富山。さて、練習後の神山恭介選手にお越しいただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。神山選手は今シーズン副キャプテンということですが、はい、ここまでどうですか。そうですね、まあ、副キャプテンっていう役職はつきましたけど、今まで通りチームのためにやるっていうことは変わらないと思うので、そこまで気にせず、まあ、それでも責任感を持ちながらやってます。センターバックというポジションは自分としてはどうなんですか。今シーズンからセンターバックをやらせてもらってて、まあ、自分がゴールの前にで最後に体を張ることでやっぱ失点しないですし、失点しなければチームが負けることはないので、そこで自分が守るっていう気持ちでは常にやってます。森さんとしては神山選手のプレーいかがですか。はい、そうですね、やっぱり、今言ったように体を張ったプレーだったり、予測のいいカバーリングっていうところがすごく魅力だなと思います。最近フル出場の試合も増えてきましたが、はい、調子としては上がってるんでしょうか。そうですね、個人としての調子は上がってきてるので、あとはチームとして結果を出して調子を上げれるようにしたいところです。ここからはドキドキボックスのコーナーです。今回が初回となります。なかなか攻めた質問が入っていますので、ではまず一つ目聞いてください。はい、ドキドキワクワク。誰にも譲れない
こだわりがある。あ、なんか自分小学生の時からソックス止めっていうのを使ってて、小学生の時は下がってこないようにここにバンド巻いて折り返すっていうのをやってたんですけど、それを今でもずっと使ってて、多分今使ってる人ほとんどいないと思うんですけど、なんか落ち着かないからつけてるっていうこだわりですソックスにも注目今後でも見えないですけどねではもう一ついきましょうか。結構1問目優しめでしたね。優しいですねカタールの選手の間で流行っていること、流行っていること、僕はやってないんですけど、今あのスイッチでスマブラやったりはみんなしてますね。特にこの選手がハマってるみたいな。井上直樹選手が多分大体先陣切って誰かやろうよってやってる気がします。では3問目来い。いい質問。最近新しくやり始めたことがある。もともと1年目から寮住んでたんですけど、寮出たんでちょっと料理をやり始めてるぐらいです。すごい自炊に頑張ろうかなっていう感じです。最近作られて美味しかったなっていうのは、はい、生姜焼きは作りました。おお、いいですね。いいですねまたプライベートも進化されていると。進化できるように頑張りますちょっと個人的に気になってたんですけど、神山選手パーマ当てられたじゃないですか、はい、そこは何か意識されたりとかってあったんですか。まあ、イメチェンですね。サポーターの方の印象はどうですか。そうですね、いいって言ってくれる人が多いんでちょっと気に入ってますキッコーマー。ここからは目指せサッカー王国富山。今回はサッカーの力で復興を応援するイベントを紹介します。先月20日に開催された能登半島復興応援サッカーフェスティバル。まずは未就学の児童を対象としたキッズサッカーフェスティバルが行われ、参加した子どもたちが基礎練習や試合などを遊び感覚で楽しみました。被災した方に対して何かできないかっていう形で、今回このようなサッカー教室、サッカーのイベントをさせていただいているんですが、やっぱり今もサッカーとか運動ができない子どもたちがたくさんいると思うんですけど、運動ができるような環境が今後整えばいいなっていうふうに思っております。楽しかった。大きくなったらサッカー選手になりたいです。そして富山、石川両県の強豪校による復興応援トレーニングマッチ。富山県からは去年高校サッカー選手権富山大会で優勝した富山第一高校と準優勝の富山北部高校が参加。また石川県から参加したのは石川大会で準優勝した大鳥学園高校です。石川県七尾市にある大鳥学園のサッカー部は震災の影響で寮の施設やグラウンドが使えなくなり、部員全員で射水市に避難し練習を重ねてきました。地震の被害も多かったところなので、そこの能登の地域の皆さんだったり富山の皆さんにもそうですし、やっぱりみんなに希望を与えるようなサッカーを順たちはしたいなと思っていて、この試合は被災者の希望となる復興応援試合。それと同時に大鳥学園としては今後のリーグ戦に向けた数少ない強化の場でもあります。富山の高校の方々ですね、君たちを応援したくてしっかり組んできたというふうにこのグラウンドもしっかり取ってくれて、君たちを応援する気持ちでやっているので、なんだけど、プリーズ開幕に向けて、しっかり、自分たちやるべきことをやって、プラスにして成長して大丈夫です。よし、しかし第1試合は富山北部に0対1で敗れ、第2試合の富山第一戦も1対1の引き分けに終わりました。まあ、こうやっていい相手とやらせていただけて本当に感謝しかありません。このように支えてもらっているということをしっかり私たちはこう常に教えていきたいなと思っております。みんなサッカーができる喜びをかみしめて試合してましたね。はい、ボール一つがあればみんなで楽しめるサッカーって素晴らしいですね。うん、サッカーでつながってみんなで頑張っていってほしいなと思います。ここからはみんなのサッカー情報です。来月3日、今年も富山 PK 選手権が県総で開催されます。 PK ナンバーワンはどのチームになるのでしょうか。
また来月12日には同じく県総で未就学の子どもを対象としたグラスルーツサッカーフェスティバルが開催されます。詳しくは富山県サッカー協会のホームページをご覧ください。今月14日はリーグ第10節鳥取戦が、24日にはルヴァンカップ2回戦清水戦が県総で行われます。観戦チケットは J リーグチケットでお買い求めください。みんなで応援してカターレを勝利に導きましょう。森さん、カターレなかなか勝てていませんが、ここは踏ん張ってほしいですね。はい、ここが正念場です。ゴールの花を咲かしましょう。来週はいつも通り午後5時からの放送です。それでは来週は午後5時にキックオフ富山。